で、朝日は営業ですね。でも、なんか朝日も、もうなんかブラックな企業だったんですよ、結構。営業の。で、ただ辞めた瞬間、本当に知らない世界にポンって出される感じっていうんですか。イベント別の宇川で参加した時に、最初やっぱり緊張してみんな参加するじゃないですか、そういうイベント。でも帰りすごいニコニコして帰るんで、すごい心地よいと思って、なんか一緒にやりたいって連絡した時に、じゃあ来週からやろうよって最初2人でその人の部屋から始めるっていう社長。で、セールスマネージャーやりながら研修講師やってみたいな。最初の研修もなんか初めてですよ。そのサッカー選手って喋るの女子サッカー選手苦手なんですよ、もともと。超大手企業の日本の超偉い人たちの前で、あら尻尾みたいな感じですよね。なんか、お茶のパートこれだから、なんか5分間喋ってとか10分間喋ってよろしくみたいな感じだったんですよ。みたいになって、そこからでもなんかそんな無茶ぶりはずっと続いて、そんな感じで育てられていくうちに、まあ文系の人と私体育会系でやっていく中で、めちゃめちゃこう数字とかを使ったりとか、そういろんな情報で経営者の方とかマネジメントの方とかにやっていく中で、自分はトランスジェンダーとしてその過去の出来事をバーって話していった時に、結構それが刺さってたりとか、違う方向、楽しいとか、もっと知りたいみたいな、ウキウキした方向からなんかできないかなって思い始めたのと、やっぱり勤めるのが苦手だったんですよね。なんかちゃんと何時ぐらいからこう打ち合わせして帰ってきて、これを作業やってみたいなのが、どうしても苦手で、自分が商材になってないと多分難しいんだっていうのは気づいていて、何かできないかなってなった時に、やっぱミュータントウェブの形って、自分たちの存在っていうところがまず大事だったりするので、ここが研修に行って自分たちを見て何かを感じてもらうところから始まるので、サッカー選手すごく似てて、グラウンドで練習、サッカーして、それを誰かが見に来ていて、何かを感じて帰ってくれるじゃないですか。自分たちもそれが嬉しいし、サッカーできるのも嬉しいっていうのが、ミュータントエイブの形にできるなと思って、なんかやりたいって話をしたら全然頑張ってほしいみたいなので、言って、で、久々にマサに連絡したんですよ。で、再会して、それぞれの仕事の話をして、そしたらなんかまさか次の日俺友達とご飯行くからお茶も来なよって言われて来たのが朝日だったんですよ。で、その時に自分がめっちゃ不思議な感覚だったのが、結構初対面ってそんなに自分から話しかけないし、あんまり得意ではないんですけど、言って、マジで何のフィルターもない穏やかな感じなんですよ。そこから半年間自分が一人で考えて、二人とまたたまたま連絡取る機会があって、そしたら二人何かやりたいってずっと考えてたらしいんですよね。で、話して、で、そこから半年後ですよね。結局、だから、朝日と会って、10ヶ月ぐらい後ぐらいに再会した日がミュータントウェブの結成の日ですね。で、そこから今1年ちょい半ぐらいですけど。何やる？みたいなところで、やっぱ、マサと朝日は、その LGBT の情報って全くなかったんですよ。そういう界隈で関わってなかったタイプなんで。まあ、それに対して、日本の LGBT の情報がめちゃめちゃ最先端で入ってくる場所にいて、企業の人とかも知ってたんで、なんかそういうのを話していった時に、ザ・ LGBT を知ってくださいって押し付ける感じになるのがすごく嫌だったんですね、3人が。やっぱ女子サッカー界で割とこういい環境で入れたので、ネガティブとか少なかったから、ネガティブ発信で知ってくださいをしたくないって話はあったんですよ、もう最初に。なるほど。なんで一番最初の方は LGBT の話っていうのはあんましてないですね。なんか3人でやりたいってなったのは、なんかそもそもいろんな人いるじゃんっていうところを自分たちの表現で何か伝えられないかなみたいなのが最初はやっぱりあって、とりあえず何かするにしても知ってもらわなければ、なんか何にも始まらないよねって話になって、お金も全然別にあるわけじゃなかったし、機会もないから、じゃあとりあえず無料でできて無料で人が見に来てもらえるもの始めようか。で、それで YouTube でいいんじゃないみたいなところから始まった。そっから、じゃあ YouTube 撮影始めようで始めつつ、じゃあどういう夢とかこう、思いを持つのかとか、何を伝えていくのかっていうのをやりながらずっともう新しくどんどんしてってるって感じです。
おーちゃんはこう今のこうキャリアでメタとウェブやろうってなったじゃないですか。他の2人はそれまで何をされてたんですか？朝は現場系なんですよ、仕事ずっと。現場系で、朝日は移動ですね。でもなんか朝日も、もうなんかブラックな企業だったんですよ、結構営業の。でもう本当に顔が死んでたんですよ、うん、活動しながら会社でやった時に、うん、マジで顔が死んでて、こいつやべえんじゃねえかみたいな目がついて朝日って何か言い返すとか絶対しないんで、嫌な役割をすごくさせられてたんですよ、謝罪係みたいな。全部何を言われても気にしないって思われてて、そういうのやらされて、なんかすごい活動しながらだけど疲れてて、でもまあ頑張って働いてて、でマサもなんか結局サッカー辞めた後にやりたいことがないから、とりあえず現場系やってっていう感じだったんですよ。だからなんかやっぱり3人とも今すごく気持ちいいというか、うん、2人はすごい言ってますね。やっぱ自分自身がやりたくてやってて、自分自身が商材でサッカー選手みたいなんで、うん、めっちゃ楽しいみたいな感じです、うん、やっぱりあれなんですかね、アスリートの方々ってこう自分自身が商材であることの感覚ってすごく大事なんですかね、こうたとえ企業人になったとしても。楽じゃないですか、なんかで経験とかを伝えられるじゃないですか。生きた自分たちの場合だと生きてきた経験とか時間すべてが価値になるんで、うん、それでめっちゃ喜んでもらったりとか、なんか幸せだなって思ってもらえる空間が生まれるってなった時にマイナスがないの。まあ、やりたいとか、なんか自分たちの価値みたいなのに、多分ミュータントの3人は出会えたから良かったですけど、で出会えなかった女子サッカー選手たちは結構苦しんでるかもしれないですね。だからパートで働くとか何してんだろうみたいなとか、なんだろう、勉強を正直してこないで育ってる人が本当に多いと思うんですよ。で女子サッカーっていう環境の中に入ると、仕事してサッカーでいっぱいいっぱいになって、の部活のままずっとナルシコリーグというチームに住んでっちゃうんで、社会の関わりがなくて、世界で何が起きてるとかっていうのも本当に知らないんですよ。免疫がそこにないので、だから辞めた瞬間、本当に知らない世界にポンって出される感じっていうんですよ。で、勉強する癖っていうのはそんなないと思う。だから結構途方に暮れるというか、どうしよう。で悩む人がめっちゃ多いと思います。ああ、おーちゃんたちのそのプロ選手たち、あんまり稼げてなかったよね、だったと思うんですけど、その俗に言うなんかアイナって神戸さんとか、ああいうもうトップレイヤーの方たちって当時どれぐらい稼げてるもんなんですか？今 E リーグとかいろんな選手とかで聞くと、ウィッとかでも多分年収が300いかないぐらいの子とかが下のラインとかでいて、実際聞いてないんでわかんないんですけど。よく言われてるのがアイナクとかプロ契約してる選手って、あのなでしこジャパンの中でも数名だけで、あ、そうなんですね、うん、そう、税金ですごくこう取られてしまっちゃったりとか、そんなに言うてそのサッカーだけでもらえるって環境ってそんなにないんで、企業で地道に働いた方がお金もらえるんじゃないっていう。おなるほど、結構厳しいですね。代表クラスでも割と儲かってなくてみたいな。あ、だと思います。代表クラスでも全然こうチーム内ちょっとパートしたりで働いてる人が日本代表、あの当時働きながらみんな試合やってる、世界でとか日本でも言われたのが、働きながら世界一を取ったなでしこジャパンが定着しちゃったのがいいのか悪いのかだったんですよ。だから海外から見たら、まあ、ありえない、もっとお給料もちゃんともらえるべきだし、サッカーだけやらせたらどんだけ強くなるんだなでしこジャパンみたいに言われてたんですよ。ただ B リーグができたりとか、やっぱり上を目指すってなった時に、やっぱサッカー選手としてのプロ意識って、世界で優勝するとどんどんその選手たちってつくじゃないですか、世界の選手に変わるんで、なんか日本の上手い子とかって結構こう海外出ちゃってて、おい、なんで海外ってそんなに女子サッカーの年収高いの、やっぱスポンサーのつくとかリーグ自体儲かってるんですか？すごいのが、バンバックさんの、バンバック選手ってバンバック懐かしいっすね、あのその人は本出しててそれを見た時に、
日本の女子サッカーの環境と、あ、こういう違いがあるんだと思ったのが、なんか感謝はするけど、感謝の上に自分の要望を一つ伝える、要望は言おうっていう考え方だった。うん、でも日本の女子サッカーってすごく言われるのが、グラウンドがあることに感謝しなさいとか、仕事ができる環境に感謝しなさいってめちゃくちゃ口酸っぱく言われるんですよ。うん、でも要望を言うと、できる環境があるのに言うことがすごくわがままって言われてたんですよ。なるほど。でもワンバック選手とかは、その自分の要望は絶対伝えるべきだし、でその給料の差もめちゃめちゃ戦ってるんですよね。選手自体が男子でも満員できない相当でかいスタジアムに女子サッカー選手の試合をやらせろって言って、それを叶えるために自分たち選手が街中をバスで回って、人がいたらめっちゃ話しかけてっていうので、一回そのスタジアムを満員にして、だから選手の行動力が正直すごいなというか、うん、戦うみたいなのはなんかやっぱありますよね。その自立を認めるっていう雰囲気もあれば、サッカーに限らず人としての自立が多分海外の人たち強いじゃないですか、日本よりも、うん、そういうところもあるのかもしれないですね。そうですね。でなんかすごいミュータントウェーブやって、こう会社に勤めるところから自分たちで立ち上がって運営して気づいたことって、うん、あの会社に勤めることってめっちゃ私は楽だと思ったんですよ。うん、あで来月がずっと追いかけてくるわけじゃないですか。うん、時に何をしなきゃいけないかって言ったら、絶対もう自分で声を出すとか、声かけるとか、連絡するとか、動かなきゃいけないじゃないですか。うん、なるほど。そうやって働くプロ意識なんだなっていうのをめちゃくちゃ気づいて、結局女子サッカーって今までって勤めながらサッカーするんで、なるほど。試合に対してこの試合絶対見に来てくださいっていうのをチームに言われて、みんなでビラ配りとかをやるんですよ。なるほど。だからなんかチームも選手にビラ配りさせる、まあいいよね、うん、みたいな、なんかお互いそういうなんかよろしくない依存って正直あったのかなと思ってて、プロだったら自分の試合を見に来てほしいって思うべきだし、そしたら多分声かけると思うんですよね。うん、SNS し、声かけたりとかして、やっぱ人をたくさん入れるっていうのも、まず第一歩なんかするプロ意識っていうのが、なんかそこが日本と海外の違いで、働くみたいなのが、逆にやっぱプロ意識がなくなるきっかけでもあったの。それって、なんかその、おーちゃんが以前いた時代から、徐々に改善というか、なんか良くなってきてる兆しはあるんですか？あると思います。やっぱり B リーグを作って、うん、今、こう、多分チェアマンが今変わってるんですよね。高田さんって方に変わって、うん、なんかやっぱりすごくこう、発信とかも、選手自体が発信すごく SNS 始めてたりとか、うん、YouTube 始めてたりとか、結構広告とかも最近島内の中吊り広告で、あの仙台のベガルタの女子の今マイナビですか、もう都内の電車の中出てたんで、うん、なんで今だから WE リーグの選手って多分働かず WE の選手プロとしてやってる子がほとんどだと思うので、うん、だからプロの意識づけをどうするかみたいなのを結構考えてみたいって話を聞いたりしてたんで、うん、今の女子サッカーって市場的に頑張りましょうみたいな感じで一生懸命やってるとは思うんですけど、女子サッカーで頑張りたいってそのなり手のなんか人口の推移とか見る側の証券人口とかってどうなんですか、現状で言うと。サッカーやる人口って増えてるとは思うんですよ。っていうのがちょっとですよね、そのなでしこジャパンが優勝してバーンって盛り上がってからはちょっとどうなってるかデータは私は分かんないんですけど、うん、もう試合もそんなに多く入ってるわけではないと思ったんです。そこ盛り上がるとなんか女子サッカー自体の分母は上がんないですもんね。まあそれで多分いろいろこうスタッフの人たちが今変わってわーっと出上げる準備をしてるみたいなので、うん、そこに超期待はしてます。あと僕ちょっと気になったのが、日本代表とか男子サッカーとか J リーグとかの監督さんとかってまあまあ年収とかもらったりとかあるじゃないですか。トレーナーさんコーチとかって女子サッカーのそのなでしこリーグの方って監督コーチって実際待遇とかってどうなんですか？全然聞いたことないんでわかんないです、はい、監督は一応監督業だけで生活できてはいると思うんですよ。家族いて、やってるわけじゃないので、
なんかスポンサー企業の一番大きいところとかからもらってたりとか、うん、正直スタッフについては兼業してる人が多いんじゃないかなと思います。トップチームだと違うと思うんですけど、うん、チームだとスタッフの人って結局自分でこうトレーナー別でやってる人が多かったりとか、うん、あでこの何曜日のいつに作るよとか練習とかはいるけど午後違う仕事してるとかで、うん、多分そのチームによってまちまちですよね。そういう関わり方してる人もいれば、そのチームのスタッフとしても会社化になっててそこに所属してるからそれだけです。すっごいもらってるわけじゃないと思います。やっぱそうっすよね。なんかそうするとこうなんかにあの男子サッカーとかだったらあの J リーガー卒業します、まあまああの日本代表クラスとかそのままあの指導者の道とか行く方多いじゃないですか。コーチ目指しますみたいな、うん、女子サッカー界隈ってじゃあ引退したらコーチ私なりますっていう方って結構いらっしゃるんですか？いないと思いますよ。本当にサッカーが好きで子供たちが好きだから教えたいでやる人が多いと思うんですよ。うん、さっきの軍隊式教育の方があのパフォーマンス出せてるんじゃないかっていう話の矛盾もそうなんですけど、海外ってそのあたりってどうなってるんですか？うん、ちょっと海外の話行ってないんで分かんないんですけど、うん、自分の中の経験で結構なんかいいのか悪いのかの答えがちょっと出てるのかなっていう部分があって、うん、中学校の時ってサッカーだけに打ち込むスペシャリストの集まりで本当に上手い子たちが集まって全国優勝してるんですよ。で高校が、まあ、軍隊みたいな感じで、まあ、全国は常連で出てるけど日本一は取ってないんですよ、自分たちは。取ってないんで、大学になって今までの不足がゼロ、自分たちが一番不足ゼロで先生との関係も超穏やかで、でその中で全国3位が取ってるんですよ。ってなった時になんでその何にもないゆるゆるのチームがその全国3位取れたのかなってなった時に、結局一人一人の意識がめちゃめちゃ意識高かったんですよ。練習の時だけの意識とか、うん、スタッフもすごいいい人で、うん、その本当に全国優勝するぞっていう目標に全員が向いてたんですよね。だから結局ある程度のそのプライベートとか普段の規則とかは緩くても、うん、サッカーの目にをこなす部分の自分のモチベーション、だから仕事をする時のモチベーションとか意識がきちんとそこに向いてるのと、組織全体の一つの目標がちゃんと定まってて、みんなそこにブレずに向いてれば勝つこととか結果出すのってできるんだろうなっていうのは思ったんで、軍隊ではなくても、うん、軍隊じゃないければ一人一人の意識がちゃんと強ければ持つんだなっていうのはなんとなく思ったんですよね。今、キャリア系とか、そのサッカーの話をある程度こう深掘りしたかなと思うんですけど、LGBT 系があまり、もし、もっと深掘りしたとかあれば、少し、トランスジェンダーなんかこの辺とか、お伝えしたいこととかもしあれば。LGBT、正直、なんかいろんな活動家もいると思うんですね。それもありだし、うん、自分たちって割とこう、エンタメ性というか、なんか当事者じゃない人たちの気持ちがめちゃくちゃ分かる部分はあるんですよ。その当事者の感覚で育ったなかったんで、うん、知ってもらいたくて自分がやりはまったかっていうとそうではなくて、うんうんうん、なんかやっていくうちに自分のマインドとか見える世界がめちゃめちゃ広がったのが面白かったんですよ。そのなんか LGBT って一つのマイノリティだけど、世の中にもそもそも超いろんなマイノリティが存在していることにも気づけなかったし、うん、そこを気づくようになって、あ、自分がこうやって楽しい時間にいろいろこういうことで困ってる人もいるんだなっていうことを知れたりとか、うん、LGBT 通していくと結構いろんな経済的な部分が関わってきて、物が売れる売れないとか、うんなんかそういう部分を知れて、なんか経済の部分を気にするようになったりとか、で結果的に自分がそのイライラすることがすごくなくなったりとか、すごく落ち着いたっていうのはあって、うん、まあ、サッカーやってた時代のやつに会うと、あ、なんか人変わったのみたいに言われることめちゃめちゃ多くて、おとなしくなった。LGBT って言って抵抗感持ってる人は、そうじゃない部分があるから面白いから知ってみるっていうのも一つのきっかけとして、うん、なんか持ってもらえたらちょっと嬉しいなと思うんですよね。うんうん、ありがとうございます。もう刺さりました。
ありがとうございます。いや、なんか パワーもらえますね。ポジティブになりますね。うん、なんかこういうところとか、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。今日はミュータントウェーブの大塚でお越しいただきました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。